敵の数はどうだ。まあ聞くまでもねえか。私たち本当に最前線で戦うんですか。あんな大軍相手にどうやって勝つってんだよ。やるしかない。ここを突破されたら人類は注目。これより我々は巨人との決戦に臨む。ウォール・シーナの陥落はすなわち人類の滅亡を意味する。ならば我らが今すべきことは一つ。最後の一瞬まで抗い、人類の愛する者の未来を守ることである。みな心して戦え。心臓を捧げよう。最終防衛線を死守するのだ。突破されれば人類の敗北は避けられん。始末してやる。戦闘は調査兵団と駐屯兵団に任せ、憲兵団は拠点の防衛に専念するぞ。やるよ。救援の縁談か。あそこは防衛線拡大のため欠かせない要所だ。加勢を急げ。やる。この怪我では頼む。私の代わりにこれを使って防衛拠点を設営してくれ。よっしゃ。巨人どもめ、次から次へと押し寄せてきやって。よっしゃ。ありがとう。無事に防衛線を拡大できた君のおかげだ。による被害は甚大だ。正反、獣の巨人の討伐に向かえ。救援要請、あっちね。やるよ。巨人が邪魔だ。このままじゃ拠点を設営できねえ。手を貸してくれ。頼む。防衛拠点を増やせれば防衛線を拡大できるんだ。よっと、相手にやるよ。よっと、無事に拠点を設営できたぞ。ここからは俺たちも加勢するぜ。拠点は頼んだ。負けるわけにはいかない。ウォール・シーナを突破されるわけには。防衛線の人員が足りない。巨人に阻まれて合流できていない兵士がいるようだ。
よろしくな。分かったぜ。無縁団、ヤバいってことだよな。防衛線はまだ破られていないな。このまま維持せよ。獣の巨人、想像してた以上だよ。他の子に構っている余裕はなさそうだ。こいつを殺しさえすれば投石はやむ。何としても倒すぞ。はい班長。見ていろ獣の巨人、お前さえいなければ人類は。班長、人間様の恐ろしさ思い知らせてやりましょう。ポリ、よろしくな。任せとけ。よし、このまま防衛線を維持し続けろ。しっかり頼むぜ。分かったぜ。巨人の狙いは何だ？シーナの内扉が破壊されました。内側から壁を破るつもりか。防衛線を維持しつつ速やかに超大型巨人を討伐せよ。壁外への壁を破壊されれば人類は敗北する。奴が壁に到達する前に仕留めよう。
られたか。だがこれで投石はやんだな。巨人が進路を塞いでる。これじゃ進めないよ。どうしたら、なんとかして切り抜けないと。救援要請か。やるよ。このままでは防衛線を突破される。何としても死守せよ。ありがとう。おかげで助かったよ。よし、僕たちも防衛戦に合流しよう。ええ、行きますよ。絶対に勝って生き残りましょう。片付けよう。巨人などに負けてたまるか。こんなの絶対勝てっこないって。誰か助けて。よろしくな。了解。どうだ。そうだよ。まだやれそうだ。あんたたちについていった方が生き残れそう。一緒に戦わせてよ。あのデカブツ面倒だな。このままじゃ一緒に戦ってほしい。よし、俺も行く。奴らをぶっ殺してやる。拠点は倒んな。マスリ、超大型巨人が壁に接近している。蹴破られる前に討伐せよ。拠点を作ってくれ。多くの仲間たちがお前のせいで死んでいった。敵を取らせてもらう。トニー、しっかり頼むぜ。ベルトルト、悪いけど君の好きなようにはさせない。させとけ。アルミン、しっかり頼むぜ。分かった。リコさん、従うよ。リコちゃん、このノッポ野郎が、てめえはここでぶっ倒してやる。ベルトルト、よくも裏切りやがったな。かかってこい。お前なんかには負けねえ。
は。足を止めた。やはりそれが狙いか。リヴァイ！クソが。おい、待て、エレン！エレン！奪還のための時間稼ぎというわけか。逃がすな！こんな時に立体機動装置の故障か。鎧の巨人が逃亡するぞ。防衛線を解体し奴を追撃せよ。超大型巨人は無力化したが、鎧の巨人が生きている限り外扉の安全は保証できない。くそ、もう限界だ。やはり力及ばなかったか。これがないとない。拠点は頼んだ。拠点はここだね。エレン、無理はしないで。私たちがライナーを止める。救援要請だ。よかった。
まだ油断はできない。まだ信じたくねえけど、やるしかねえ。相手になるよ。無理無理、こんなの無理だって。どうやって倒せっての。たとえお前が人間だったとしても、私たち人類の仇であることに変わりはない。勝利のためだ。君のことは逃がさない。獣の巨人、今度こそお前をぶっ倒せ。
してやる。次だ。相手になるよ。わけにはいかない。
これ以上の戦闘続行はかなわん。私は撤退するぞ。巨人の動きが止まったか。みんなよくやってくれた。兄を運ぶぞ。今は兄の奪還が優先だ。気持ちは痛いほどわかるけど、こらえてくれ。何するつもり？
この世界は元から地獄だ。強い者が弱い者を喰らう。親切なくらい分かりやすい世界。そんな残酷な世界で強くあろうとした者がいた。その兵士は最後まで戦い続けた。エレン。ああ。今行く。あいつ結局帰ってこなかったな。正直もう望みは薄い。帰ってきますよ。きっと必ず。必ず取り戻すよ。俺たちの故郷を。